はい、皆様こんばんは、石山です。今週の SAD になります。今日は水やりをしました。なんか水の吸いが悪いのといいのがあるんで、まあどうですかね。こっちの方が荒いんかな、土が荒いんかなって感じですけど、こっちはあの花と野菜の土を結構ふんだんに使ってるんで、水持ちがいいですね。その分太りやすいのかなと思ったりするんですけど、中にはあの乾燥をさして根をパンパンに張らせないかんっていう人もおると思うんですけど、石玉はちょっと水やらなさすぎるんで、もしかしたらこっちの方が合ってるんかなっていう感じでありますね。はい。あ、ちなみに今マイクを新調しまして、はい、ワイヤレスマイクを石玉も導入しました。石玉も導入しました。いや、ワイヤレス最高ですね。音質どうでしょうか。未だ確認できてないんですけど、アップロードしてから確認できてないんですけど、ちょっとあのボヤっていうメーカーのやつ使ってるんで、ちょっとシャリシャリ感が強いかなと思いますけど、重低音感がある、まあいいマイクは 4,5 万しますからね。ちょっとそこまで手出ないなということで、2万円くらいのやつ買いました。はい。なんでまあワイヤレスになって、今まで紐が邪魔だったんですけど、コードが、けどすっごい楽になりましたね。これ50メートルくらい離れてもなんか繋がるとかなんか書いとったような気がするんですけど、50は言い過ぎですかね。20メートルくらいですかね。それでも十分拾えると思うんで。で、あともう一つマイクがついてるんですよ。これで、あの対談じゃないですけど、その、お店に遊びに行ったりしても、音が十分拾えるかなっていう感じでやっておりますね。はい。ということで、あ、そうそう、あの、花と野菜の土の誕生秘話をお話ししようと思ってたんですけど、あれ、あの消費者の人が、農家さんかな、農家さんの人がか趣味家の人が分からんですけど、使われてたんですよ。でそれをあの結構水やりする人が多いらしくて、根腐れが起こしやすかったんですって。もうちょっと改良してくれんかっていう話をしたらしいんですけど、もうちょっとボラを配合したりとか、バークの配合を増やしたりとか減らしたりとかして、水はけが良くても、水はけが良く、なおかつ水持ちのいいように改良したそうです。なんであれは使用されてる方からの消費者の声を用いて作られた土らしいんで、はい、あれはもう本当水持ち良くても、水の口良くて、で水はけもいい、抜群な土って言ってましたね。まあいろいろ試行錯誤しながら作られた土らしいんで、まああれも努力の結晶ですよね。そりゃいいに決まってますよね。そんだけ消費者の声を聞いて作られた土になったら、はい、まあそれでパキポも、気候流もグラウカ、アデニアグラウカもまあまあ太ってるんかなって感じがしますね。やっぱりある程度の水がないと、乾燥しすぎると良くないんですけど、この土はあの水やりをサボりがちなあなたでも大丈夫な土ですね。はい、本当に僕に適した土です。めっちゃこの土に早く出たけばよかったですね。そしたら枯れることもなかったんですけど、あんまり水やりをしよっても、まあなんでそういう感じなんで、あんまり僕のとこでは水、根腐れで枯れるよりかは本当に乾燥で枯れる。でも乾燥で枯れるってことは現地のあれには逆らってないと思うんで、まああのある程度水吸えるときに吸っとってくれないと、向こうでも生活できてなかったよっていうことなんで、それを現地も思い出してほしいなって。スパルタ管理をやってるような感じですけど、やっぱりある程度の乾燥くらいは耐えてくれないかんですよね、現地株ならなおさら。はい、ということで、まああのちょっとお話聞いてから数日経つんで、結構経つんで、誕生秘話を忘れてしまいました。また聞いておきます。なんかもうちょっと詳しく話してくれって言ったらちょっと聞いておくんで、またコメントいただけたらなと思います。ということで今週の SAD でした。こっちもだいぶかっこよくなったんです。まだか、まだ顔出てないですね。まだ顔出てない。もうちょっと様子見ですね。まあでも本当ぷっくりしてますね。本当大きくなりましたよ、こいつも。はい、ということで今週の SAD になります。はい、来週もご視聴いただけたら幸いです。ご視聴ありがとうございました。